あら、カインさんいらっしゃい。こんにちは。ゴールデンウィーク満喫するぞー。噛んだ。ダメだ。ダメだ。今日もダメだ。噛んだからもう、喋らず、喋るけど、適当にやるわ。トイナさんいらっしゃい。小春さんいらっしゃい。なんか意外と人来てくれるね。ゴールデンウィークだぞー。ドライブするぞー。アメリカ行くぞー。アメリカかどうかわかんないけど、多分アメリカ。ひゃっほー。もう悲しいことに、ニードフォーペイバックでちゃんとサムネ詐欺も、サムネは車じゃないけども、サムネ詐欺も、オペラオムニアのサムネ詐欺もせず、タイトル詐欺もせず、ちゃんと変えたのになんか低評価いっぱいついてたわ。なんでなんで僕、ニードフォーペイバックやったら、めっちゃ低評価ついたのよ。なんで楽しく車ゲーブンブンやってるだけなのになんではい、どうもこんにちは、ミレンです。のんびりやっていくよ。はい、作業しながら、もう全然もう作業しながら、ラジオ、まあラジオにもならないと思うけど、多分あんまりなんか雑談みたいなのもないし、まあのんびり、僕はゲームやってるだけなんですけど、まあよかったら、作業のお供にでもしていただければ幸いでございます。僕はのんびり、もう本当にもうなんかもう、なんで配信したのお前ってぐらいもうマイペースにやります。まあでも夜はオペオムやってもいいかな。昼間はね、まあ久々の休みなんで、まあお付き合いいただければ幸いでございます。というわけで昨日の続きからちょっとやっていこうかななんて思っちゃったりもしてます。ドラッグガーを作ってね、やっていこう。ブロック、エキゾースト、トランスミッション。こう。あと何装備してない？エキゾースト。エキゾースト、レベル2だったらいらないか。マイクラで水の上に立ててくるからラジオ代わりにマイクラしながら。あ、マイクラとかも面白いよね。そういう配信。こういう垂れ流し配信するなら。まあまあ、お互いおのおのね、違うゲームやりながらでも、そんなお供でも見てくれれば幸いでございます。非常に気分は車ゲーっていう気分なんでね、今日は車ゲーやってるやん。よし。ちょっとこの車に、昨日ね、この辺ね、この車を買って、まあ見た目をこういう感じにしたって。なんかめっちゃボロボロやん。ちょっと見た目をいじったんで、レースに挑みたいと思います。めっちゃ楽しいよ。やっぱいいね。車ゲーはいいね。まあなので、全然もう僕本当に普通にもう一人でゲームやってるわぐらいの感じでやるんで、まあ最低限喋るけど、配信してる以上。まあ別に、なんか、別に車興味ねえし、みたいな。つまんねえって思ったら、いつでも、ブラウザーのバツとか戻るボタンを押してくれても全然、大丈夫です。っていう気持ちでやる。セーブについて、やっぱ、大丈夫っぽいですね。オートセーブなんで。なんか多分、オートセーブなのは知ってて大丈夫なんだろうなとは思ってはいたんだけど、なんか不安よね。セーブボタンがないのよ、このゲームね。オートセーブ、基本が。まあ、あれかな、オンラインがあるからかな。このゲーム、オンラインやろうと思えばオンラインもあるので。よし、じゃあ昨日の続きからね。オートセーブ怖い。やっぱ終わるときは手動でセーブさせてほしい。目的地。まあ、あんまり僕は昼間配信することも少ないのでね、休みの日ぐらい、せいぜいやっても休みの日ぐらいなんで、
もう好きなゲームを好きなように配信するというスタイルでやっていきまーす。了解。ドラッグレースで勝つにはマシンが決め手だ。世界最高のドライバーでもマシンで勝る相手には勝ち目はない。このレース1回やって負けて、なんかちょっとチューニングしないとダメだってなったやつだな。ドラッグレース違う車で、もともと持ってたデフォルトで持ってた車使って負けて、違うレーススピードクロスだっけ、昨日やったあれで稼いでドラッグに貢ぐというね、この車で賞金稼いで、また別のレースでこの別の車につぎ込むという、この負のスパイラル、お金がたまらないスパイラル。兄貴がよく車のレースゲー、いいよねいいよねとわかんない、車好きだったらレースゲー見てても楽しいんだけど、あんまり興味ない人からしたらどうなんだろうな。マリカーみたいなだったら見てても楽しいんだろうけど、結構実写が出てくるからな。やっぱ僕が普段からこう車のばっかりやってて、リスナーも車に詳しいとかだったらあれなんだけど、そうじゃないからな。時々車の豆知識を思いついたら言ったりもしても面白いのかな。そんなに詳しいわけじゃないけど、配信する前にちょっとコントローラーを掃除してたっていうね。コントローラーもね、掃除しないと結構汚れるよね。で僕結構手汗がそこそこかく方なんで、もうちょっと汚い話なんですけど、コントローラーがちょっと汚れたりするんですよね。32かっけー。よし、2秒間ウィリーとかどうやってすんの。車の関連高校、へえ、いいね。その車が好きなんだね。変速でちょっと若干ラグがあるのか。でも勝ってるね。全然チューニングした甲斐あるわ。いいじゃん。痛い。オッケー。僕も昔車関係の仕事してたね。今は車好きが高じて車関係と。あとこれも車関係って言っていいのかわかんないけど、ガソリンスタンドでバイトとかね。高校ぐらいの時はそうね、ガソリンスタンドでバイトしてたな。その頃から結構車が好きだったんで、そっからまた別の全然ちょっとまっすぐじゃないよね。リタイアになるんだ。街中で車を見つけたら車種は車好きはね、そらね、ちょっと珍しい車を見るとおってなるんよね。テンション上がるような車好きあるある。ちゃんと上のメーターばっかり見てなくて、ちゃんと道見てないと事故るね。パーフェクトシフト。かっこいい。写真撮りたい。今だったらね、そのスマホのカメラの性能いいもんね。いいね。
ああ、これでもドラッグレースだと多分な、途中でどんどんチューニングしていかないと多分勝てなくなるんだろうなと勝手に予想する。まあ、レース1回するごとにちょっとチューニングショップ立ち寄ったりしてみようかな。まあでも、ニードフォースピード多分クリアしたら FF とかやるんじゃないかな。ヘッド。何が欲しいの？エキゾーストが欲しいの。あ、これ5じゃん。続けよ。ECU も3。ナイトロがおまけでついてるのか。まあ、どんどん買っちゃうか。ブロックが3、トランスミッション、ブロックが3、トランスミッションが4だから、まあ、5にしたところでか。こんなもんでいっか。よし、次のレース。次のレース。もちろんね、車でちょっとやんちゃしてたりしてた時期もあるな。いわゆる走り屋みたいなことしてた時期もあるし、今はそうでもないんだけどね。なんか車が好きなやつはね、多分一生車好きな気がするわ。一回車が好きってなってね、なんか車のことが嫌いになったみたいなやつあんま見たことないよな。もう免許ない頃から車好きだったし。意外とこの変速のメーターが難しいね。でも車の性能差はまだ勝ってるな。うおー、一般車が怖い。おい、ドラッグレースと言えるのかこれ。割と直線寄りだけど、ちょっと一般道のドラッグレース怖いな。微妙に曲がったりする時もあるし。おっ、余裕だぜ。だいぶ差あるな。ギアボックス。こっちの方が性能いいな。しばらくこの性能でいけるかな。約束は約束だ、タイラー。事の次第はこうさ。ハウスがある日やってきて、私のクルーにレースを仕組ませようとしたんだ。俺の話と似ている。まあそうだね。ブームビルのレースを見たからね。あんたの闘志に触発されて、私はハウスに失せろと言ったのさ。俺はそうしてひどい目にあったのさ。ああ、こっちも大変だったよ。今状況は緊迫している。それで続きは次のレースの後だよ。じゃあね。続きはレースに勝ってからだよ。このゲームレースで負けるやつには人権はないから。
BGM もいいなぁ。ドラッグレースばかりってわけにもいかないだろう。街を回るスプリントで腕試しだ。スプリントで腕試し。あ、普通のレースするのね。全然こんな曲がらない車で普通のレースするんですか？それは聞いてないの。曲がんねえ。それだったらバトル用の車でバトルさせてくれよ。痛い痛い痛い。やんちゃしすぎ、やんちゃしすぎ。うお、オフロードもあるんです。あと何キロ？ 3 キロ。痛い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 。あいつがトップか。ひーそれは聞いてねえ。それは聞いてねえ。なるほど、そういうコースね。他の車両にぶつけるな。無理じゃね？もうぶつかったんだけど。マシンと一つになるんだ。鳥肌立つね。鳥肌サブイボなんだけどね。マシンと一つになるんだ。そんな、なんかアニメとかでよく聞くけどさ、車の声を聞くんだみたいな。あんまないよね、ゲームしてても。他のゲームでも。ファイナルファンタジー NT やってても、クラウドの声を聞くんだ。1位は俺のものだ。ここさっき正面衝突したところに、ちょっと差がついちゃったな、思って。あ、無理か。いける。いけた。ブレーキ。この加速のおまけがついてるからな。今の方がいいな。あと3つ。
なあ、事態が緊迫してると言っていたよな。うちらがハウスに何かを仕掛けるといつも警察がいる。ハウスが警官を買収しているというのか。わからないのかい。もううちらの町じゃないんだよ。抵抗できる強いやつなんて残っていないさ。俺の相手はナバロだ。町のことは知らん。わかったよ。なら次のレースでね。それしか興味がないようだから。次のレースでね。続きは次のレースの後だぜ。タクシーのうんちゃんがすごい邪魔そうに見てる。ちょっと近くにワープするか。遠いな。どこが近い？あんま変わんねえ。ドラッグレースが終わったらちょっとカスタムの開放しようかな。権力と戦い。リシリア NT 公式17時。ルームマッチ。あ、相手早いぞ。危な。ゴールラインの手前に一般車いたら危なかったな。準備よし、行くぞ。スタートダッシュでは負けるけど加速はこっちの方が上か。いいぞ。楽。もう一度。もう一回。いつの間にか5000になってるな。5000、3本選手になってるな。うわあ勝ったわ。危ない。いきなり曲がってくるなよ。いやー、この前輪のあれが気になるな。めっちゃいいんじゃん。お、いいね、いいね、いいね。なんかニードフォースピードも楽しいからザ・クルー2買おうかな。さあ、次の場所は？次はなしだ。クルーが警察に睨まれてるからほとぼりを冷ます。だからといって俺を忘れるなよ。来月発売の。まああれ車だけじゃないんだよな、ザ・クルーって確か。2から。
車ももちろんあるけど、なんか飛行機とか船とかあるらしいからな。どうせなら車に特化してほしかったな。どこ？時間との戦い。めっちゃおしゃれじゃん、この建物。カジノ？車っていいよ。人類の英知の塊だよ。え？ドラッグレースじゃないのね。ぶつけた。直角に曲がるのむずいわ。地下駐車場を走り回る感じね。家作りよりも農業。ああ、マイクラ。採掘とかも楽しいよね。昔マイクラやってたけど。どこ道がわかんない。こういう街中を割とフリーに走る車ゲーあるある。初見のコース道がわかんない。サーキットと違って。あるある。一応矢印で指示はしてくれてるんだけど、わかんない。わかりづらい。時間内にゴールでも間に合うの？どここういうなんか急に道がそれたりとかさ、するとすごいわかんなくなる。ああ、間に合いそうだな。いいけー。画面酔い。車ゲー。だからね、結局こういうゲーム挙動の車ゲーやってるとグランツーリスモでハンコン欲しくなるみたいなね。迷うところですね。交換で。なんか全然話変わるけどさ、まずちょっとした雑談なんだけどさ、最近3日か4日連続ぐらい変な夢見て起きるっていうのがね、多いよ。こっちで合ってるな。なんかね、しかも結構グロい夢とかね、結構えげつない夢とかね、そうさ、夢ね、寝てる時の睡眠の時に見る夢なんだけど、なんかもう変な話、人が死んだりとかさ、あとなんだっけ、どんな夢見たっけ、なんかとりあえず寝起きが最悪なのよ最近。夢のせいで。そのぐらいなんかね、しかもたまに見るとかなんか今日は変な夢だったなとかじゃなくて、3日か4日連続ぐらいね、そういう
夢見てね。まあ別にだからどうだっていうあれでもないんだけど、こいつら完全に枯れてるぞ。なんか、あれよね。いい気分では目覚めてはないよね、最近。なんだろう、でも悪い夢ってなんか、結構いい前兆らしいけどね。いいことが起こる前兆、リアルでいいことが起こる前兆とは聞くけど、油断したようだな。まあ、そんなわかんないじゃんね。まぐれだね。夢占い、さすが夢占い見てみようかな。あんまり信じてないけど、そういうの。よし、次のラウンドだ。ちょっと気になる。なんかちょっとでも、なんかこう、悪い夢を見て悪い目覚めをしたという、この、まあ、仮に本当にいいことが起こらなくても、なんかまあいい前兆だよって言われたら、まあなんだろうな。まあポジティブにはなれるじゃん。悪い夢を見たというこの事実から本当に起こらないにしてもいい前触れだよって言われたら、まあ悪い気はしないからな。ちょっと調べてみる。夢占いよく詳しくないから、キーワード何にしよう。人が死ぬ。夢占いとか詳しくないから、一番上のサイトで調べてみよう。友人が死ぬ。あ、死ぬで検索したらいいのかな。まだ終わらないからね。結構あるな。ちょっと待って、レースが始まった。でも自分が死ぬ夢じゃないんだよな。他人が死ぬ夢だな、よく見る。自分はむしろ生き残ってるみたいな。まあ、ある意味でもそれはそれで気分悪いけど、結局。痛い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 。何が友人が死ぬでいいのか。夢の中で死ぬ友人との縁を断ち切りたいという気持ちの表れです。裏切られたり嫌な目に遭わされるなどして会いたくないと思っているのかもしれません。あるいはその友人と付き合っていてもあなたにとってマイナスになっているのかもしれません。しかし夢に出てくる友人はあなたの分身として現れることがあります。あなたが嫌悪感を持つ自分の嫌な一面を消し去りたいという思いの場合もあるでしょう。全然いいこと書いてねえじゃねえかよ。全然良くねえじゃねえかよ。別に嫌いとかじゃないんだけどな。お、マシン解除した。Z いいね。35Z いいね。おー、34来たー。欲しいけど何に使おう。あ、ポルシェだ。911。911彼ら。やっぱり思った通りだよ。あんたうちら以上にイカれてる。認めたくはないが、あんたの話には考えさせられた。あんたにはファンがいるよ、タイラ。ひょっとするとあんたのやってきたことで街を変えられるかもしれない。そうだな。望まなくてもこの戦いは俺たちとナバラの支援じゃ収まらない。街にはあんたが必要なんだ。みんなが怖がってやれないことをやってくれよ。そしたら全員が立ち上がる。街を取り戻そうじゃない、タイラ。オッケー。34欲しいけど何に使おうかな。バトルに使う？ランナー用に34買おうかな。トラックは3に使ってるしな。バトル、ドリフト、ランナーでしょ、このゲームのジャンル分けというか。RPG でいうとこの職種。オフロードに34はちょっと合わないしな。だからドラッグレース案外早くクリアできたな。
てことはやっぱドリフトをクリアしないとか。ドリフト難しいんだよな。職種、その職種じゃない。職業。職業。RPG でいうとこのね。どうしようかな。とりあえず、バトルで3、4。バトルで3、4? でも3、4は欲しいな。そう。RPG でそんな職種とか、まあ出てくる時もあるけど、そんな使わないでしょ。何しようかな。チューニングの、あれだな、ガレージのチューニングのロックを解除するか、とりあえず。っていうのも何をするかっていうと、この車の見た目をチューニングするときに、最初の方にこの、各部分いじれるようにウィンドウとかサイドミラーとかね、あるんだけど、このロックがかかってるところがあって、これをちょっと解除しようかな。ちょっとしたミッションとかクリアしたら、オルトロスとかモルボル違う。ドリフトゾーンを3回クリア。星評価2つでか。難しいことを簡単におっしゃりますね。でもやらないと解除されないからな。あとドリフトゾーン。ドリフトゾーンか、結局。よし。じゃあちょっとドリシャ持ってこよう。ドリシャ。ドリシャ。この昔僕が乗ってた車に似せて作った車。でももうちょいチューニングしたいんだよな。ドリフトゾーンか。ドリフトの練習にもなるし。オルトロスそのうちオペラオムニアン出てくるのかな。こういう日って意外とあれだよね。マイクラの、あれ乗り換えてないじゃん。マイクラの配信とかのんびりするのも楽しそう。マイクラ復帰しようかな。マイクラ未だに流行ってるのすげえよな。あのゲームも大概化け物だな。乗り換え。すごい人はマイクラでドット絵作る。昔マリオ作ったよ、マリオのファミコンの初代のマリオのドット絵作ったわ。超簡単だけど結構巨大に作ったから、マルチで一緒に遊んでた人がちょっと軽くおーって言ってた。軽くキャンバーつけるか。じゃあ乗り換え。ほんといろいろ作れるから楽しいよね、マイクラ。モッドとかも豊富だし。ね、ドリフトゾーンがいろいろあるんだけど、このくねくねしたマークがドリフトゾーンか。で、どこでもいいから、クリアすればいいのよ。その前にチューニングしよう。チューニングパーツあるかわかんないけど。リトルメイドと和風モッドとかね、すっごいハイスペックな、割とレベル高いのがあるぞ。ヘッ
トと、ジャンプスピード。私はキュレーター。皆さん飛ばしていますか？アウトローラッシュへの出場を目指すタイラーは現在ビッグシスターと彼女が率いるドラッグ欲しいパーツがねえな。ライオットクラブと対決中です。驚くべきことにダイヤの焦げる匂いがここまで漂ってきます。04コースを疾走するトランスミッションとヘッドが欲しいのか。日没先にフィニッシュラインを切ったのはタイラーのようです。タイラー、優勝おめでとうございます。シスターにもドラッグレースの手ほどきをするブラザーが見つかったようです。そもそも彼女ビッグじゃなかったのかも。タイラーね、ビッグブラザーって呼べって言い出すなよ。ヘッドが欲しいな。ちょっと交換してみようかな。ヘッド目的で。いいね。おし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 、これだいぶいい感じに仕上がってきたんじゃねえのこの車。いいよ。じゃあドリフトゾーン行ってみよう。ここ。なんかこのドリフトゾーン結構長いな。もうちょっと簡単なとこがいいな。そんなにそうやすやすと簡単な場所はないってこと？どれで検索？これか。こっちの方はどうかな？これでも、オフロードくせえな、この辺。いや、そうでもないのかな。こういう山道のドリフトはいいよね。ちょっと近くにワープできる場所はあった。走りに行くぞー。畑広くしすぎてあるあるだね。自動で、オフロードか。やっぱり頑張る。でも意外となんかそんなに懸念しなくてもいいぐらいだね。ぶつけちゃった。ここはちょっとコースが好みじゃない。こっちダメだな。オフロードだな。このエリアはジャンプ台が多いな。こっちがね、結構山してるんだよな。山してるんだよなって言ったけど、ドリフトゾーンがねえな。これ増えていくのかな、もしかして。こっちもオフロード。もしかしてドリフトのイベントを進めないと増えない？じゃあこう街中で頑張るか。どこだっけ？ここか。頑張ります。車うまいね。そう。めっちゃぶつけまくってるけどね。こっち。こういうオンロード、この舗装路を走れるのはいいんだけど、一般車がこの辺怖いんだよな。邪魔なんだよな。ドリフトゾーンこっからじゃないの？違うわ。こっちから入れってことか。今のところ。
っちからドリフトゾーンに入ってねってことね。もうちょまで道がわかんねえぞ。はい、道をまず道を覚える。こうで、あ、こっち、はい、こっちか。結構極端な。あのパイロンをドリフト中に倒せばフィニッシュ。意外と走りにくいな。まあ、ちょっと何回か挑戦してみよう。こうやってやり直しみたいな、自分で入れってこと。あとなんだろう、ゲームのうまく見えるような感じじゃん。ゲームのこのカーブがもうちょっとパワーが欲しいな。もっとチューニングしないとこのコース難しいぞ。こっち側からの方がスコア出るのかな。一般車がすげえじゃん。邪魔よ、今の。そんなところに走ってこられたらね、避けれないよな。まだチューニングした方がいいのか。最大の敵は一般車だ。車が悪いのかな。あ、ミスった。おうふう。主検さんいらっしゃい。こんばんは。こんばんは。こんばんは。って癖で言っちゃうな。もうセットみたいなもんだな。とりあえず星1は練習すればいけそう。ニードフォースピードで初見さんが来るって珍しいな。ちょうどプレイステーションストアでセールをやってたので、そのセールに便乗してニードフォースピードを買ったぜです。ここを流しっぱでいけるパワーが欲しいな、せめて。
車好きな方なのかな。普段は FF とか配信してるんだけど、今日は配信のタイトルからも FF 要素をなくしたんだけど、これは入り方が微妙だったな。そうなんですよ。普段 FF とかやってますね。スマホの。スマホの。やっぱこっち側からの方がスコア出せそうな気がする。一般車が邪魔。待って、あと1ポイントなんだけどそんなことある。あと1ポイントなんだけど、そんなことある。逆に狙っても難しいやつでしょ今の。こんにちは、すずやんさんいらっしゃい。レースゲーム配信者。おー、 GTA とか GTS とか。やばい、プロの配信、本職の方が来てしまった。どうしよう。僕はそうね、配信はしてるけどあんまり配信者っていう柄じゃないっすねあは、僕って配信者なのかな。配信歴はそれなりにあるけど、別になんだろうな、なんか見てる人を楽しませるっていう配信者っていうよりも、なんか自分が好きなゲームをやってそれに配信してるって感じだから、僕自身配信者と言われたら微妙かもしれない。はじめまして、 x ジャパンヒデさん、天国からいらっしゃい。やっぱこっち側からの方がスコア出しやすい気がするな。意外と YouTube 配信もなんか配信していれば人が来てくれるもんだね。これ本当はブンブン振りたいんだけどな、道が狭いな。朝だよー。もったいない。今のチャンネル登録しました。ありがとうございます。もうチャンネル登録が嬉しすぎてコメ欄見てたら正面衝突する感じね。チャンネル登録ありがとうございます。そんなに車ゲーやるかわかんないですけどバンパーにひびがなんか走り屋っぽいわ。まあでも僕自身車は好きなんでね、もうちょいちょいなんか定期的にやったりするかな。定期的にやったりというかやりたいというか。いや、もうちょいパワー欲しいな。よし。じゃあさっきのオフロードのところで、違う、こっちじゃない。オフロードのところで星に取るまで頑張るか。ちょっとむずいっていうか、もうちょいパワー欲しいわ。今のところクリアするの。ここじゃねえな。こっちだな。こっちだわ。これだわ。
私も車好きです。いいよ、車好き。車はいいよね。倍率ボーナスをうまく取ればな。ちなみに何が好きですか？車何っていうか、その車種もまあそうなんだけど、なんでいろいろあるじゃないですか。このニードフォースピードでいうところのっていうと、ドラッグだとかオフロードだとか、まあ、バトルっていうと、まあ、オンロードのレーシングなのからドリフトから、一言にね車が好きって言ってもいろいろね、扱い方はあるんで、どういうのが好きなんだろう。倍率ボーナス踏めたらワンチャンあるかなと思って。いや、もうちょっとやっぱパワーないと厳しいな。34いいよね。しかも ER ってことはあれだよね。GTR じゃないやつだね。ノムケンが好きなのかな。他にドリフトゾーンないのかな。もうちょっとパワーのない車でもスコアが稼げるドリフトっぽいなさそう。あんまりないな。もうちょいやっぱ進めるしかないな。もうちょい進めるとは言ったものの、この車でスコア達成できるのだろうか。精神を解放せよマック。なるほど。アクション映画のセリフで俺を説得すんだ。99,000頑張りまーす。ああ、ここね、昨日やって無理だったところね。とりあえず道が長いから普通に頑張って走ってればいけるんじゃない。やっぱあんまりチューニングそこまで完成してないから、そんなに滑ってほしいところで滑ってくれない感じ。フラフラする、フラフラする。もうちょっとドリフトしてほしいな。一応最後まで走る。ヒデに憧れてギター買いました。最近の人でヒデ好きな人って珍しいな。若い人でヒデ知ってるって結構2だよ。なんか世代じゃない気がする。世代の人なのかな。いいよね。向こう昔ギターでロケットダイブとか弾いてたわ。パワー欲しい感あるよな。あう変なとこ入った。実は小学生です。小学生で、今の小学生でヒデ好きって珍しいね。なんだろう、親の影響とかかな。何で知ったんだろう。お父さんぐらいが、今の小学生だとお父さんぐらいが世代なのかな。
なんかでもスコアはいけそうだぞ、無理やり。あんな変な駐車場に突っ込んだけど。未だにこのニードフォースピード買ったばかりだから、このドリシャの挙動が足りた。いやクリアできりゃ勝ちよ。よくやったな兵士。レースゲーム研究でいろいろ PS4 の YouTube アップ。ほー。ほんとだ。ダート4。基本じゃあレースゲームの中でも PS4 メインでやってるのかな。パソコンじゃなくて。CD 持ってます。お、12。このままドリフトミッションいけるかな。いい成績だぞ兵士。次の試練で会おう。チューニングショップ寄ってみる？いやーマックじゃないか。シフトロックでの活躍はいいぞ。素晴らしい。ギャンブラーのマーカス・ウィアかい？俺にかけてる？もちろん勝っているよ。本当だ。シフトロックは最近の車ゲーはこうグラフィックがいいからこう眺めてるだけでも幸せよね。シルビア乗ってる。シルビア S15 かな。これもまあシルビア180かどっちかっていうと11ヘッド11エキゾースト ECU 変えるか。持ってるパーツばっかりだな。次の機械を待とう。今時珍しいな。車が好きでヒデが好きって。平成一桁の子供とかならね、その感じはあるね。ある意味貴重だね。その心意気大切にね。自宅近くの喫茶店の名前がシルビア。なんかもともと女神かなんかの名前じゃなかったっけ、シルビアって。スコア10万点。いつもそういうがガキたちの遊びに誘われても嬉しくねえ。今の傷はやべえ。ぶつけた。さっきより距離は短いけど、この出身は田舎いやあんまり言ってないですね、出身はどこって。なんか一部では関西とか関東とかいろいろ言われてる。ご想像にお任せします。どこだ、走り屋だったら群馬とか栃木とか言っときゃそれっぽいのかな。長野とか。あんまり都内からそのなんか走り屋みたいなのないもんな。ぶつけずにいければスコアいけそう。千葉民
ディズニーシーがあるところだね。うん、コースになれればいけそう。ドリフトしたかも怪しいな。北海道、ああ、北海道ね。北海道って勝手なイメージだけど、なんか実況者とかは、なんか、歌い手とかが多いイメージ。ドリフトで行くぜ。ラインを見つけろ。ラインね、そう簡単に見つかった黒は死ねえっていう話。上り、思ったより滑ってくれない。やってみるか。やっぱこの車だと難しいぞ。何歳めっちゃほじくってくれやん。その辺も想像に任せます。何歳なんかオール小学生みたいな感じだね。この質問の振り方が。ところで、休みっていうかゴールデンウィークか。平日やんって言おうと思ったけど、ちょうど連休か。連休だからこそ僕もこんなに昼間にレースゲーできるみたいな。そうよね。もうちょっと角度つけたいな。それを続けるぞ。ぶつけちまったよ。このコーナーでうまく曲がればワンチャンスコアがめっちゃ外側行くやん。めっちゃ道路じゃないとこ曲がるやん。いけそう。いったー。俺には楽勝さ。ミード4スピードのドリフトすっごい独特だな。勝ったぞ、またもや。年齢不詳。年齢不詳ぐらいがちょうどいいんだよ。エキゾースト。めっちゃ被ってない。さっきも北海道のドリフトは追走殺し。なんでだろう。
最近 D1 見てないな。さあ次は何だ。貴様と話すのも最後だ。サロンちょっとおいおい待てよ。もうでもドリキンももうジジイよね、正直。もう結構神格化されてるけど、普通にジジイよね、あれ。おじいちゃんよね、普通に。なんか最近ちょっと昔は好きだったんだけど、最近ちょっと老害感出てるからな、あの人。ドリフトといえば俺のなんか読売新聞の鍋つねみたいになってる最近。家の近くにシルビアランエボ180乗せてもらおう頼んで、車好き、小学生とかでしょ。多分その実車でドリフトとか多分横とか乗ったことないっしょ。乗ってみ、もっと好きになるよ。32、何、車屋でも近くにあるの。その辺が家の近所にあるって珍しいね。僕も初めてドリフト乗ったのが小学生ぐらいの時かな。確か。ああ、ここ走りやすいな、今んとこ。やっぱちょうどいいぐらいだな。そこはいけそう。どういう道だ、どういう道だ、どうなってる狭っ。ここでくるっと回れってことね。あと5000ポイント。無理やり稼いだ最後に。普通の家、車好きが周りに多いのね。ECU、お、いいんじゃないか。小3あたりでドリフト体験。いや、もう初めてドリフト体験した時は感動したよね。北海道のドリフトの仕方が後追いの人は8割。へえ。お、なんかいきなり、え？ここから、次ここか。
小学生で YouTube キッズとか YouTube と YouTube キッズの違いがわかんないけど、多分キッズに見せても大丈夫な配信なはず。健全な配信。いい角度に入る。抜群のラインだぞ。そこ道じゃねえから。スコア足りないかも。その調子だ。反逆者の力を見せてやれ。ラインを見つけろ。ドリフトの挙動はフォルツァが好きだな。全然スコア足りないやん。いじめられて相談室通い。あら、そろそろうち、はー、お疲れ様でした。いいな、そのその去り方いいな。参考にしよう。なんかYouTube、すごい偏見かもしれないけど、YouTube にコメントする小中学生って不登校のとかいじめられてる子が多い気がする。経験談ね。なんかこの間もなんか中学生ぐらいの子で不登校ですっていう人いたな。ラインが微妙。あそこがなんか小回りのくせにポイントにあんまりなってないっていうのがいただけないな。スピードが乗らないからしょうがないか。
ダメでした。次さ、次だ。私はいじめられっ子や不登校ではないかな。相談に乗ってくれて、相談乗ったっけ？相談どこ相談あったっけ？不登校ね、難しい問題よね。年頃の子たちだからな。大人の世界でそのいじめとかしてたらやめろよみたいな、そんなかっこ悪いじゃんって済むけど、子供の感情はそういうもんじゃないからな。難しいよね。一概に言えないもんな。やめろって言ってやめるようなあれでもないしな。カインさんはゲーマーだよな。あれ、カインさんも小学生だっけ？まあでもそう、不登校いじめられっ子でネットに、まあ、逃げるっていうと言い方悪いかもしれないけど、あれだもんな、ネットっていう場所があるもんな、今だったら。まあそんな僕も結構ネット依存度は高いんですけどね。あー惜しかったな、最後もうちょい、あと400、あいけたわ。12か、ちょうどいい時期だね。中二病が発症する時期だね。発症じゃないけどね、発症って言うとあれか。まあちょうど別に中二病でもおかしくない。前の先生に用事があるのにずるいって何、休んでってこと？探りを入れさせてもらった。貴様の話は本当だ。テストに通れば話が。いつでも来やがれってんだ。お調子者。どうだろうな、いじめとかでもな、まあ、決していいこととは言えないんだけど、なくならないんだろうな、集団心理がある以上。あんなの集団心理の一つだからな。いやー、このコース広すぎて全然ドリフトができないな。だからこそ本人だけではなかなか解決しづらい問題でもあるよな。落ちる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 。そんな君には、車好きで、その年代で車好きでヒデが好きな君にはファイナルファンタジー4をおすすめするよ。いや、スコア足りね
いドリフトだ。小学生って難しいよね。いや、十分中学生も難しいけどね。中学生でまだ高校になるとまた難しくなるんだよな。これリスタートしたらまた9万の方からやらないとダメこれ。宿題忘れて。こっちからできる。8万無理じゃねえ。宿題ね。もう宿題とか全然やらない子だったけどね。なんか現役小学生の前でこんなこと言うのも良くないと思うけども、宿題とか全然小中学生を抱えて言うもんでもないけど、全然宿題とかやらない子だったな。いかに宿題をいかに踏み倒すかを考えてた子だったね。いかに宿題をやらずにうまく言い逃れして学校に行くかみたいな、そんな小中学生でした。でも僕からしたらね、なんか中学生の子が小学生って難しいねって言ってるけどね、十分ね、小中高生はね難しいわ。十分難しいよ。いや、この直線でも触れるようにしたいんだけどな。ポイントが稼げないな。もうちょいか。12000だいぶ足りないな。チーズ好きですね、割と。結構好き。チーズ美味しいよね。もう普通のチーズも好きだし、お菓子なんかでチーズ味とかあって結構チーズ味選んだりするし、ここでこう振ってポイント維持できればでかい。ぶつかっちゃう。もったいない。もう一回。もうね、僕もさっきは何歳かとかね、想像にお任せしますって言ったけど、小学生からだいぶ年離れるから、もう小学生のどういう話したらいいんだろうな。小学生に話し合わせるって難しいな。難しい。そういう意味では難しいな。自分が小学生だった頃は何を考えてたんだろう。何も考えてなかった気がするな。彼女を作ってみては彼女を作ってみてもいいと思う。でも最近の小学生ってどうなの？なんかそういうのは結構昔に比べて早いみたいな聞くけど、どうなの？リアルな小学生の話聞くとそういう話はどうなの？いるの？彼氏彼女みたいな。牛乳は嫌い。牛乳飲めよ、大きくならないぞ。男の子なら牛乳は飲んどけ。牛乳とひじきは食べとけ。後から考えても、あの時もうちょっと牛乳飲んでたらなみたいな。何でも食べとけ。小学生のうちは全然ポイント足りないやないかい。小2で彼氏。その彼氏はいくつだったの？小 2？ わかんねえな。でも小中学生の彼氏彼女と大人の彼氏彼女ってまた違うからな。
難しいよね、その辺も。境目が。映画はワイルドスピードが好き。車好きなんだね。ドリフトで行くぜ。3種のチーズ牛丼。あ、いいよね。そう、牛丼とかでもチーズとかね、トッピングできたら、やっちゃうね。カレーとかでも、チーズ。ココイチとかでも別にカツとか乗せなくていいから、とりあえずチーズ乗せてくれみたいな。昔、住んでた近所のラーメン屋に、結構有名な、地元では有名なラーメン屋があって、そこになんかチーズトッピングできたのよね。あれうまかったなぁ。今でもまあそのラーメン屋あるんだけど。なんかね、ラーメンにチーズってなるかもしんないけど、なんかそこの、結構な出汁というか、スープがまた独特な味だったんでね、またそれがチーズに合ってたんだよね。普通のなんかちょっとラーメンだと、ちょっとチーズに合うのかなーって感じはあるんだけど。ダメだー。チーズは何でも合うね。好きって言われたから付き合った。小学生って何すんの付き合って何すんの？一緒にテスト勉強とかゲームとかモンストとかやるの？遊ぶ？今時の小学生って何して遊ぶの？モンスト？モンストとか PS4、任天堂スイッチとか。曲がり損ねた。モンストか。いやー、ぶつけなきゃよ。これ難しいぞ、このスコア。一回チューニングしてきた方がいい気がするな。もうちょいが、あと7000か。火水木とか鬼ごっこどっちなの？かわいいなかわいいな。この前のレクリエーションでやったものを適当に。かわいいな、小学生。僕もなんかでもそう各言う僕も小学生の頃なんかすごいやたら好きって言ってくれた女の子がいてなんか付き合いたいみたいなのがあって何言ってんの近所のそれこそショッピングセンターとか休みの土日とかに行ったりとか地元の祭りに行ったりとかしてたけどね小学生の頃。もう今よりリア充だったかもしんない。ミスった。
惜しかったな。最後のここで頑張って稼ぐ。3000ポイント。あよー、サトラさんはよー。今日はね、ゴールデンウィーク特別企画第2弾でね、もう僕はもう一人でゲームやってるよっていう体でやってる。もう需要とかガン無視でやりたいからやってる。たまの休みに好きなゲームぐらいさせろよ配信です。マイクラ飽きてきた。マイクラね、まあ飽きるでしょう。またやりたくなるな。好きなゲームね、まあ別にオペオムも好きなんだけど、そこの小学生の君、オペラオムニアをやってみないか。いやでも最近の若い子 FF 興味ねえか。小学生も誘うやつ小学生まで勧誘しようとするやつね。でもカインさん中2とかさ、あれじゃん、来年受験じゃない？忙しくなるね。忙しくっていうか、まあその忙しい、配信見れなくなるじゃん。中学3年生って大変な時期だった気がするな。やっぱみんな高校入るための受験みたいな。中学3年生はやっぱ、まあ、1年と2年とは違うなんかこう特別な時間っていうのがね、結構多く設けられる時期ですよね。いい感じだぞ。ここで頑張ればいけるぞ。うらーうらーいったんじゃないか。よし。FF はいいぞ。ドリフトスピリッツ。ああ、スマホゲーね。ちょっともうちょいパワー欲しいな。ヘッド。ああ、難しいな。ナイトロ欲しいけどな。性能がかなり上がる。まあ、数字優先でいくか。農業がやれればいい。あ、次ドリフトラストじゃん。トゥットゥットゥー。レースゲー楽しいぞ。ここがとチューニングショー。まあなんだろうな。工作員ってあんたな、マジで落ち着いた方がいいぞ。いつかはな。今は街へ戻らないと。次の時はトランスミッションターボ。ターボ。ブラウザの履歴も見たのか？トランスミッションないじゃん。ブロック。トランスミッションが欲しい今日この頃。また交換するか。トランスミッション交換。ギアボックスでいいの？なんで名前違うんだよ。翻訳間違いか？11。これでだいぶ性能も上がったのでは。自転車で2回事故ってる。なんで？後々こういうのも変えるようになるんだ。ストーリー進めないと。ストーリー意外と長い？もしかしてこのゲーム。思ってるより長いかもしれないな。自転車で事故な。妹いるんだけど、妹が事故ってたな。なんか坂道下っててブレーキがなんか壊れてたかなんか壊れたかなんか知んないけど、それで結構ほぼノーブレーキでなんか突っ込んだみたいな大怪我してたな。
構大事だったな当時は。入院してなんか病院運んでみたいな、家族もざわざわしてみたいな。中学3年はギリギリまで進路決まらず、勉強よりそっちが、勉強っていうよりも進路が決まらずってこと。どこ行こうかなみたいな。2回目バイク。ちゃんと確認しよう。その車とバイクでぶつかるって結構よっぽどやで。マイクラ来たからライトニングいいね。ゲーム三昧いいね。ゲームはいいよね。これ34の顔と見せかけて32なんだよな。B レーシングスタイルね。ハウスは街中に新たな監視機器を設置している。それが稼働する前に破壊するのが任務だ。スピードと繊細なる操作が要求される。待ってくれよ。ドリフトして物を壊してほしいんだって。それが任務なのか。中3はな、あんま中3の頃も遊んでたな。あんまり受験勉強っていうのをしたことがない。受験勉強してなくても高校行けたしな。推薦でもなかったけど受験して合格して。こっちか。いや、あんまりあれだな、小中、なんか現役小中学生の前でする話じゃねえな、今のは。ちゃんとやった方がいいよ。それでなんか話聞いて、やんなくてもいいんだって思われたら、それなんか僕責任重大だから、やった方がいいよ。やっぱり勉強は、そう思う。ハウスの機材を破壊するのはわかるが、なぜドリフトでやる。全くおっしゃる通り。チェックポイントを外しただと、道狭えな。でも狭いから道を覚えればやりやすいな。ポイント稼げそう。バイクは突っ込まれた。怖っ。初めて自分で将来を考えて選ぶ感じ。まあどうだろうな。そこで将来決まる人もいれば決まらない人もいるからな。まあでも大事な人生の分岐点よね。それは間違いないと思う。そこで決まるか決まらないかは人それぞれだけど、まあ本当に分岐点ではあるね。こっちか。ここ難しいな。急にクイッと曲がる感じね。倍率ボーナスのなんか壊すものすごいいやらしい配置だな。大体もうインかアウトにしかないな。せやろう。うわ、どうせドリフトするならこういう道の方がいいよな。あまりに立派な理屈でちんぷんかんぷんだぜ。見つかっちゃった。そういえばこの間ほんのガキの頃からドリフトで警察から逃げていた。この方が落ち着くのさ。ちょっと勉強っていう話になって、現役小中学生がいるうちに聞きたいけど、皆さん勉強は好きですか？よし。今ので完全に終わったと思って手離したらまだ終わってなかった。
逃げろ。もうちょっとレース続くんじゃよ。コメント読もうと思ったけど、ちょっと待ってね。レース中コメント、うわー、僕も突っ込まれたわ、パトカーに。嫌いです。嫌いなんだね。この質問は難しいと思うけど、なんで嫌い？僕も嫌いだったけどね。嫌い、どっちかっていうと勉強は嫌いな子だったけど。いやー、後ろのガラス割れてるー。後ろのガラス割れたー。どこ道どこすごい走り方した。眩しいよ。パトカー眩しいよ。怖いよ。街中のコースだとほんと道分かりづらいな。もうボロボロやで。ボロボロやけど死んでないのがすごい。おお、こっちか。おお。結局答え出ず先延ばすために進学校に進んで、進学校っていう手もあるね、確か。ギアボックス加速。わかんない。うまくいかない。わかんないっていうのは、その勉強が、理由がわかんないじゃなくて、勉強がわかんないっていうわかんないなのかな。走り続けるのすごいなあ。NSX だ。エアバッグ。この時代の車、180エアバッグないんじゃん。まあ、搭載車もあんのかな。ああ、勉強がわからないってことね。シフトロックは貴様の力を認めるだろう。戦いに協力する。時が来たら。そうね、難しいよね。あんたもな。ドリフト終わった。次こっちだな。ランナーの車作るか。の前にちょっと車直したい。ランナーか。私のライトさんいろいろやばい格好してる。ライトニングリターンズやったことないけど、結構いろんなあれがあるんだっけ。ああ、もうでもあんまりいじれるところもないのね。ふむ。ちょっと車買うか。次のレースが、このランナーっていうジャンルだから、ランナーのディーラーで、いや、それもいいんだけど、ちゃうねん。なんか、実績じゃない、解除するって言ってたのはどうなった？ちょっと一回ガレージ行こう、どっちにしろ。
黒耳つけて、黒猫耳。ドリフトはグランツーの方は、ニードフォースピードのドリフト独特だよな、やり方が。まあ、コントローラーでやるのはこっちの方がやりやすいかな。ランナーじゃないわ。これのドリフトゾーンを3回クリアでしょ。そうね、ドリフトゾーンを結局クリアしなきゃいけないから。ライトニングさんいろんな服着るもんな。ドリフトゾーン。ドリフトゾーンって増えてないの？増えてなー。自分で走ったら発見したりするのかな、もしかして。なんでここのマップなんもないんだ？皆さん飛ばしていますか？ストリートの声をお送りします。次のニュースはラッシュ出場を目指してトップレーサーたちを相手に奮闘するタイラーの快進撃とは別の話題です。シルバーロックでは正体不明のドライバーが民間の監視装置を破壊して回り大混乱が起きています。使用した凶器はなんと犯人は車をドリフトさせて高価な機材を次々に破壊した模様です。現場の様子は壮絶で今回は映像も届いています。アンダーグラウンドソルジャーとして知られる匿名ユーザーがアップロードした事件の動画が話題を呼んでいます。正体不明のドライバーか。これも一応ネットの評判だよな。キュレーターが絶賛しているドリフト動画だけど、ダメだ。あれはお前だな。一体何のこと規なんだ。定の映画。あのクラッチさばき見間違えるわけがない。よくやったと言ってやりたいが、お前はもうなんてタイトル？見事に避けてしまった。MG はやっぱあれだな、ランナーの車買おうと。ランナーの車、ディーラーだな。どこ？オフロードディーラー。あった。さあ、
車種は何にしようかな。警察や警護車両と戦い任務を遂行するために強化されている。なるほど。ランナーというのはそういうコンセプトね。ポルシェもいいな。他の実況者にヒデを入ろって言われた。へえ。入るね。だからヒデ知らないんじゃないの？むしろ逆だよね。ハイドが昔ヒデにしようと思ったけど、ヒデっていうのがいたからハイドにしたっていう話を知ってるけど。意外とないな、車種が。国産車にしようと思ったけど。ランナーってそうなのか。思ったよりも、ちょっと丈夫そうな車じゃないとダメってこと？ポルシェにしようかな。シビックか。思ったより車種が少ないな。ランナー911にしようかな。かっこいいね。ランナーで国産車ってあんまないじゃん。Z。リサイクルマシンを組み立てて。ああ、なるほどね。どうせなら国産車にこだわりたい気分だな、それだったら。早い、多分そんなに早くなさそうだけど。ちょっと Z のパーツでも集めに行く？せっかくやし。一応、あれもあったもんな。馬力がね。ブラックバード？ああ、でも遅いな。Z。悪魔の Z 作る。いや、でも絶対後々乗らなくなりそうだな。こっちとかの方が早いな。いや、でも Z もかっこいいな。まあ別にシビックとかでもいいんだけど、シビックはこの方よりちょっと前の方の方が好きだな。インプレッサっていう気分でもないし。Z のパーツでも集めに行くか。日産車ばっかりだな。Z のパーツがどこにあるの？もうググっていい？あ、ここはわかると思う。自力で探すのも面白そうなの。この辺でしょ、多分。近くにワープゾーン的なのが、この辺が近いか。まあ一応パーツ集めてなんか、やれみたいなミッションもあるし。パーツ集めて、
車をレストアしろ的なミッションもあるし。痛い。曲がろうと思った先に岩があったでござる。この辺じゃねえの？こっち？周りなんもねえけどな。ここにこんな似たような場所あったっけ？絶対この辺やん。もうちょいこっちか。死んだわ。確実に死んだわよ。もうちょっと南？なわけないよな。ああ、またボロボロじゃん。ヒデの車。
どんどんヒデの車作っててすごい無茶ぶりやん。ヒデの車がブルーバードなの。ブルーバードってのは日産の？あ、ここもしかして。違うな。ひー。こんな車で走るようなとこじゃないけどね。この辺でもない。あとこの辺か。この辺で合ってるじゃん。ちょくら出かけてくるのでいってらっしゃい。気をつけてね。僕も飲み物取りに行きたい。ちょっとマップの位置からなんか離れてた気がするな。全然足りないやないかーい。こっちか。あ、どっちだっけ。お、発見。やっと見つけた。よし、次。あと3つ。ここっぽい。ここっぽい。どこが近い？ここか。クリソツやん今。今回はスムーズに発見できるといいな。ボロボロなんですけど。
折れない柱だった。つえ、あの柱つえ。許してちょう。まあね、ちょっとね、バンパー割れてるぐらいがドリシャっぽくていいんだよ。反対車線は無理。反射神経ってレベルじゃない。反コン。後ろのガラスが割れてる。思ったより遠いな。全然違うじゃん。ここに行きたいのよ。また世界余命。世界余命って何？ちょっとさすがに見た目を、一瞬で見た目直るから。それはいいとして、こっちやんな。なんかおかしいね。そんな道だったっけって思ったの。やっぱ綺麗な見た目もいいね。こっちじゃね？ここドリフトポイントか。後で攻略しようかな。でも難しそうだな。この付近にまたジャンプで制限時間、それが世界余命っていう世界。こっから飛んでいけそう。いやー、あった。よし、次。ちょっとここのドリフトポイントも気になるけど、後で来れるとして。わかりづれー。結構シビアなの。この辺臭くねえか。あったけど、どっから行くの？どっから飛ぶの？こっちか。そうね、レースゲーも好きなんだけど、レースゲーばっかりやってると RPG もやりたくなってきたね。
そのうち黒のトリガー買うから。落ちろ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 。勢いつきすぎた。もうそんなにスピード出さなくてもいいよね。あんまりスピード出しすぎても止まれなくなるから。このぐらいでもいけそう。止まれ。よし。あと一つ。ほい。また複雑な場所ですね。もう複雑な方が意外と特徴を捉えやすいかもしれない。と思いたい。この辺かな？この辺のこの辺かな。外に出る勇気が出ない。リアル？リアル出なくていいよ。出ない。出ない。家でゲームしてる。RPG っていうかアクションゲームちょっとやりたいな。NT か。道がわかんねえな。こっち？時間が動いちゃう。そういうゲームだな。ライトニングリターンズ。この辺で正解なんだが、あの辺よね、多分。どうやって行くの？どこから登るのかな。戦国バサラよ。なんかいろいろやってるね。マイクラから始め、ここか。マイクラライトニングリターン戦国バサラ。やってこう。ほっ。よし、これで Z ができるぞ。おめでとう。ガレージへ戻る。1台目のリサイクルマシンを復元しよう。はい。ガレージ。ガレージどこ？あった。ありがとう。これで念願の Z が作れるで。あれは廃品パーツか。調べてみよう。復元。こいつはどんなビルドにしたい？そうなの。ランナーで。多分これでも一回復元すると、多分ショップで買えるようになるらしいんだよね。とりあえずランナー用に回収してきたんで、ランナーに。ありがとう。240Z、別名フェアレディ Z。今でも美しいな。それに L シリーズエンジンは未だ侮れない。リサイクルマシンはフォーチュンバレーで最も柔軟性に富むマシンだ。パーツを交換してマシンの外観をカスタマイズしていこう。性能レベルが300上がるとスーパービルドが解除される。スーパービルドの大体のビジュアルカスタマイズが、マジで？じゃあ、ちょっとビジュアルカスタマイズを作っていくんですけども、ちょっと飲み物タイム。グリップや、多分ほぼグリップ。これか。
くらい行ってきまーす。ほーい。アマゾンで。ポチッとな。便利だよね。安いしね。昔なんか中古のゲームショップ行って欲しいものがなかったらゲームショップを渡り歩くみたいな。今はないもんね。CD とかでもそうか。あいまん、何買うの？なんか気になるゲームでもあるの？ゲーム三昧。はい。よし、じゃあちょっと見た目をいじっていこうかな、Z の。修復したんで。ほい。FF。ボンネット。
フロントバンパーめっちゃ種類あるね。あー、オイルクーラーが渋い。あー、こういうのもいいのかな。そうね、旧車感を出したいな。バイオセブンね。これグリルがちょっと違うのか。そうね、オイルクーラーがむき出しのやつがいいな。悩むな。これかこれか。この辺、この辺りか。これにしようかな。いや、こっちだな。スプリッター。すげえな。武器じゃん。もう凶器じゃん。そんなパーツセット的なのあんの？外すまでこのパーツは取り付けられません。何？そっち気になるんだけど。そういうことね。まあ、こっちにしとこうかな。カナードフロントバンパー用か。フェンダー。いや、旧車感出すならバーフェンでしょう。ふむふむ。ちょっとこれは出っ張りすぎかな。シンプルに行くならこっち。黒塗りの高級車。結構古い車だけどね。このぐらいにしとこうかな。そうね。このぐらいがいいな。サイドミラー。そんなに変わんないな。これかっこよくね。でもちょっとツルツルすぎるな。バーフェンはいいんだけどさ、タイヤがそんなに、車高下げればそんなにかな。テールライト。
スモークテールってやつね。リアバンパー。気になるけどちょっとツルツルすぎるな。これとこれの違いが色？ディフューザーがつけれないときた。スポイラー、トランクリット。トランクリットか。ガラスないんですけど。ああ、へえ、へえ。おしゃれ。でもハッチバック風がいいな。これはこれでありか。これにしてみよう。マフラー。これでしょ。マジで。で、よ。ヘッドライト、あ、色が違うのか。うん、この穴開いてるのがいいな。こっちかこっち。でだな。ホイールっすね。ホイールはね、渡辺にしようかな。こういうのも、いっちゃいいんだけど、個人的に渡辺が好きなので。どっちにしよう。どう違う？リムの深さが違うのか。深リムでしょ。キャリパー変えれないのか。楽しいね。いじるの楽しいね。ただいま。前を浅くして後ろが深いとかいいかもしれないね。色はね、ちょっと黒っぽい色がいいな。マットな色がいいよね。で、ボディカラーを変える。
あ、サーバー未接続なのね。ダウンロードができない。ちょっとまだいじるけど。チェイサーね。チェイサーもいいね。ペイント。ちょっと他の人の音楽聴いてる。黒いな。そんな黒々しくなくていいんだよな。ああ。すごい色だ。これもすごい色だな。ただこの車でやりたい色じゃないな。ああ、普通に白もいいな。何色にしようかな。もうワインレッドっぽい色もいいな。あ、これもなかなか青の方がマットブラック、マットな色がいいな。これにしようかな。これいいな。あ、こういうのもいいな。ああ、この旧車感出てる感じ。サビをわざとペイントしてる感じね。意外とボロそうに見えるけどね。意外とカーズがいるよ。カーズがいるよ。なんか板車っぽいのがあるよ。あ、これかっこいいな。このなんか真ん中の模様がおしゃれ。渋あ、いいな、これ。桜のマークがいいな。これにしようかな。これでもフェンダーの色なんかずれてね。桜か。マットな黒は後でやろうと思ったら自分でできるしな。うわ、眩しい。
これにしよう。フェンダーの色がね、ペイントずれてる気がするんだよな。どのフェンダーに合わせてんだ、これ。あ、これに合わせてんのか。ちょっとこのデザイン気に入ったから、このフェンダーに合わせてみよう。いいんではないでしょうか。ボンネット。ちょっと待って、この違いがわかんない。何が違うの？エンブレムが違うのか。ルーフ用ライトバー。ルーフ。何が違うの？あ、このモールが入ってるか入ってないか。スーパービルド。これはなんか装着すればいいって感じか。なるほどね。できた。完成。渋くね。ちょっと放置してたらぐるーってカメラ回るんだっけ？いや、まだ完成じゃねえな、そういえば。車高下げてなかった。もうすぐディシディアの公式放送始まるんだけど。カメラ回ってくんないんだけど。渋っ。いや、まだ完成じゃないの。まだやり残したことが。ネオンとかつけても面白そうだな。これだ。シャコタン鬼キャンでしょ、こんなん。でも思ったより車高下がんないんだな。いやでもこの見た目だったらルーフがスポイラーいじってなかった気がするな。何が違うの？素材が違うのか。
いやー、こういう GT ウィングみたいな、こう、なんかいらないんだよね。もう旧車って感じの、旧車っていうかな、属車みたいになってるけど、これ。大丈夫これ。こっちかこっちなんだけど、まあ、こっちでいいか。こっちの方がいいな、やっぱ。穴開いてるけど大丈夫これ。これにしよう。こっちの方が多分いいな。ディフューザーちょっといじりてえな。これで完成だな。で、あと軽くチューニングして、レースに挑めば完璧やで。これは、こんな綺麗な Z 今、こんな街中走ってないで、こんな。でパーツを買い漁ります。この辺とかしかないんだ。エキゾーストとターボ。ねえし。多分勝てるでしょ、この辺で。多分。かっこいい。そんなに速くないけど。じゃあこっちか。もうちょっと車高下がってくれてもいいんだけどな。行くぞ。あんた誰だ？あなたの運転手よ。ミラーって呼んで。ラミレスだ。よろしくね、ラミレス。じゃあ挨拶も済んだし。なんか車高高くね。脱出ポイントね。はい。あのパトカーを負けるか。運び賃しかもらってないのよ。警察が追ってくるなんて聞いてない。後で生産しよう。もうちょっとさ、痛い。パトカーが荒い。対応可能なユニットは応答せん。言っとくけど、逃亡の場合費用は3倍。3倍だと2倍なら。じゃあ、ねえ、まぶしい。分かった3倍でいい。とにかく止めるな。目標車両はバリアを迂回。了解よ。チェイスってたまらないわね。でしょ？あんた楽しんでるの？楽しくないの？あ、ちょっと待って、なんか踏んだ。タイヤが取れた。なんか踏んだ。タイヤが。
タイヤ、ホイール、今、私ホイールだけで、タイヤがないです。タイヤ戻った。危ねえな。なんか、巻き菱みたいなの置かれてる。警察やること結構えげつねえな。まあ多分ランナーってそういうレースなんだろうな。痛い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 。あ、捕まっちゃう捕まっちゃう。やらかした。警察強えぞ。警察のバリケードに当たるとやべえな。ちゃんと避けないとダメなやつだな。やっぱ車高高くね？ホイールが小さいのかな。めっちゃ邪魔された。めっちゃ邪魔された。スパイクはずるい。なんか勝手に突っ込んでったんだけど。おおお。ないでしょエアバッグとか。こんな旧車の Z にエアバッグとかないでしょ。そんな近未来的装備ないわ。まだゴールまで4キロあるけど。うわ、このバリケード強いんだって。また同じところで引っかかったか。ほっ。危な。このパトカー一般車巻き込んでますけど。そんなちょっと殺す気で来てるの？分かった、了解よ。アダム車両おかしいぞ。こちら 1L30 第一車両を務める。了解よ。大事故。やられた。
え、この木強っ。ああ、そう、邪魔、いい感じに邪魔なとこ来るね。このパトカー。大体と。またね、おバカさん。おかえり。あざっす。目的地へ行け。はい。よかった。アジトまで届けてくれるよな。それも追加料金か。これおまけにしとくわね。いつからこんなことを？19歳の誕生日からよ。とんだ誕生日だ。わかってるわ。眠くなってきた。なぜ警察に追われてるの？ハウスが正体に気づいて警察に言った。ハウスに潜入していたってこと？俺のボスと話をするべきだ。君のような子がなぜ運び屋なんかしてる？19歳になった日、パトカーを奪ってドライブしたの。なんだそれだけか。パトカーが20台ほど追ってきたわ。で、警察学校は除籍になった。あんた警察か？ええ、若気の至りでね。イかれているわけだ。ハウスを裏切ったやつが言うかしら。それは別さ。もう早朝なのかな。早朝ドライブ。到着。もうちょい車高下げれそうだったな。車高下げて範を押してなかった的な。おい。ラミレスからいろいろ聞いてる。悪口以外に。なるほど、あなたが謎の支援者ね。実力を証明するチャンスをあげる。興味ある？ウィアンが私たちを合わせた理由が分かったわ。どうかしら。情報を送る。エキゾースト。そんなにいいのがねえな。かっこいいな。初行。
もう下がってんの。あれかな、ランナーだからかな。リムの大きさちょっと変えてみようかな。タイヤの大きさがダメな。はあ、眠。この夕方の感じ、あれっすよね。眠くなるっすよね。タイヤ。あ、いいね。ファルケン。新しい Z で対抗していく。いいね。ランナー推奨180。ちょっとチューニングしないと厳しそうだな。これあれか、ラインナップ変わってないやつか。あと1分。はあ。そろそろ一回配信終わろうかな。また夜やろうかな。晩ご飯も、食べないでらしい。更新。
とりあえずもう買っとけパーツ。待って、なんか被ってない？大丈夫？エキゾーストとコンピューターが弱い。売ってねー。買ってて交換するのももったいない気がするな。もうちょっと2個ぐらいだし。エキゾーストとなんだっけ、コンピューターか。うわー、レベル低く。この辺でこのトークン使っちゃうともったいないよな。3とかだし。変わってねー。シャーシ強度とか。シャーシ強度軽い。あれかな、空力がそんなに効かないからかな。あー、かっこいいな。さあ、まだまだやりたいところではあるんですけど、一回配信終わってまた夜に備えてって感じでやろうかな。夜ニードフォースピードやるかわかんないけど、まあ、この辺とかもクリアしていきたいところではあるし、渋。なんかでもやっぱ車高が高い気するな。このぐらいの車だったらもっとベタベタの方がかっこいいんだけどな。でもこれ以上下げれないんだよな。エアサスつけろって話か。記念に1枚。よし、ちょっとまたあれだわ。終わらないといつまで経ってもやっちゃうから。てか晩ご飯どころか昼ご飯食べてなくね？
トライトいじれるようになったんじゃない？おお。特にいじりたい部分がなかった。これのヘッドライトいじりたいんだよな。いじれるようになってる。プロジェクトライトじゃないんだよな。ってことはこれか。だいぶ近くなってきた。テールライトもな、昔の180があればいいんだけどな。あと解放されたいのこいつか。とこれか。結局ドリフトゾーンなのね。ちょっと終わるゲに言ったけど、ちょっとだけドリフトゾーンチャレンジしよう。キャリパー欲しい。でも、ドリフトゾーンチャレンジってあんまりこの車いじってないよな、そういえば。気持ち悪くなってけど大丈夫？寝とこう。これで無理だったら諦めるか。ドリフトゾーン探しまーす。僕も眠くなってきた。いまいちこのいじるとどうなるかっていうのがよくわかんないな。ドリフトアングルが増えるとどうなるな。なんかサイドブレーキ引いたみたいになるのかな。クイッてなるのかな。また配信ありがとうございます。そろそろ終わろうかなとは思ってるけど、ちょっとドリフトチャレンジをクリアしたい気持ちもある。
信はまたやるよ。やるなと言われてもやるよ。低評価がいくらついてもやるよ。ここか、ドリフトゾーン。地下駐車場をドリドリしろっていう話ね。好評ありがとう。けどこの道がまず道がどういう道かわかんねえ。こう行ってこう曲がって違う、なんか道外れてるぞ。わかりづれー。ね、狭いからなんとか頑張れそうかな。こうでしょ、こうでしょ、こうか、地下。マップ見てると道が分かんなくなる。ちょっと一回ゆっくり走ってみる。道が分かんねえ。まだやってる。もうちょいやる。このドリフトゾーンをクリアしたい。でもそう長くはないはず。こうでしょ。こっからグイーッと行って、どここっち？地下むず。こうからのこっちグイーッと行って、はい多分あんま覚えてないけど、これ逆走になるんだよね。逆走バージョン。もしかしてこっちが正しい道順？こっちが順走かな。ぽいな。こっちの方がなんか道分かりやすいよ。なるほどな。なんか狭いからって言ったけど、思ったより狭いから逆ちょっとやりづれえな。いるこんななんかちょっとドリフトポイント見つけて往復するクソガキいる。私です。なんか飛んだ。思ったより難しいわ。
180かっこいい、かっこいいよね。わかる。でもこれシル80仕様なんですよ。シル80はどう？好みじゃない。お好みかい？ドリフトが似合うよね、特にね。この辺の車は。いやー、見た目以上に走りづれえな、このコース。コースって言っていいのかどうかも。でも8000はいけるはず。こんな感じです。シルエティもいいよね。ちなみにこの車、僕が昔乗ってた車に似せて作ってるシルエティです。ひぃくそ。攻めえ。道が攻めえ。シルエティだと最近だと1号の顔にしてる人いるけど、このゲームだと1号顔のシルエティは作れないんだな。やっぱお前の方がやりづれえ。かっこいいんだけどね。最近の車、こんな車ないもんな。ちょっとスコア伸びたね。まあ別に最近の車がダメっていうわけじゃないんだけど、最近の車は車で良さはあるんだけどね。おお、どっか超コースアウトしちゃった。このゲームのドリフトまだ癖ありすぎなんだけど。死んだ。ダメだ。違うコースを探そう。このゲーム車のベースの性能で割と決まってるっぽいから、そもそも180がダメなのじゃないか説。
どういうコースだっけ。クリアできたわ。ちょっと最後無理やりだったけど。一般車が邪魔な感じやばいな。そしてついでに言うと夕日が眩しいぜ。夕日か朝日かわかんないけど、他にもうちょっとこう攻めやすいドリフトポイントはないのかな。それ配信終わるんじゃなかったの？自問自答。配信終わる言うてたやん。これだから車のゲームやりだすとこれなんだよ。終わるタイミングがなかなかないよな。いつまでも走れちゃうよな。ちょっとドリフトポイントあと1箇所クリアしたいんだよね。わかりますね。いつまでも走れちゃう感じやばいよね。いつまでも走ってて楽しいもんな。別にストーリーモードでストーリークリアしなくてもなんか適当にドライブして、あ、このコーナーいいなみたいな、そこを往復するみたいな。ちょっと一般車が邪魔。日が沈むと普通は一日が終わる。アウトローにはレースの時間の始まりだけど、夜から、走り屋は夜からが本番だぜ。邪魔。このニードフォースピードのセッティングがちょっと極端なセッティングして挙動どうなるか、挙動を確かめてみようか。重量バランスがどう影響するんだろう。なんかあんまり変わんないあんまりセッティングの影響がいまいちよくわからないな。気休め程度かな。結局パーツとかで性能上げた方が手っ取り早いよっていう感じかな。
重量をフロントに持っていった方が、やっぱ基本はそうよね。そういうことなのかな。ちょっとあえてリアに振ってみたけど、やっぱフロントの方がいいよね。フロントに極端に振ってみるか。サイドブレーキはこれでいい気がする。ドリフトアングルがよくわかんないな。逆に減らしてみる。ちょっといろいろ試してみる。減らしたバージョンが意外ともしかしたら自分には合ってるとかいうパターンもあるかもしれない。いや、そんなことないな。でも角度はそんなにつかないけど、こう滑らせる、長時間滑らせるっていう意味ではアングル減らすのもありなのかもしれないな。なんかそんなに悪くない気がするぞ。まあでも一番はね、このゲーム自体のドリフトのこの挙動が独特すぎる。実写より難しい。実写のドリフトの方が簡単なんだけど、ゲームのドリフトって難しいよね。ゲームにもよるけど。もうちょっとナイトロうまく使わないとダメだな。そんなに極端にセッティングで極端には挙動変わらないんだな。多少なんか微調整ぐらいだな。変わったとしても。挙動になれない。未だにこのニードフォースピードのドリフトの挙動になれない。とりあえず18000はいけた。まあ、あとは単純にあれよね、もうちょっといいパーツをつけないとっていうところはあるよね。なんか腕っていうよりもパーツがものを言うっていう感じのゲームなんで、もちろん腕もねあるに越したことはないんですけども、腕でどうにかするっていう前に先にパーツで解決した方がいい気がする。こっちからの方がやりやすいな、僕は。こうやっていきなりしょっぱなぶつけるやつな。
楽しいよ。同じコースを往復するの楽しいよ。ニードフォースピードやめられないよ。事故る。そんなこと言ってたら事故る。でこのシリーズ、全シリーズはやってないけど、なんかほんとある程度ニードフォースピードのシリーズちょこちょこっとはやってるけど、ほんと独特な動きするような車に。それこそハンコンでやるようなんじゃなくてコントローラーでやるようなゲームでそういう挙動にしてるんだろうけど、ちょっとフォルツァホライゾンを見習ってほしい。フォルツァホライゾンがすごいなんか素直な挙動だからめっちゃやってて楽しいんだよな。ぶつけなきゃよかったんだけどな。これいつやめんの？そろそろ晩ご飯の準備とかいろいろやらなきゃいけないこともあるのに。目標4万点でしょ。無理じゃね？今のままじゃ無理じゃね？車を変えるか車の性能上げてこないと無理じゃね？寝るか。あの倍率ボーナスのポールもまたやらしい位置なんだよな。すごいアウトの設置してて。しかしこの夜の人通りの少ない道でこう走るのがまた快感なんだよな。ブレーキで曲げるっていうよりハンドルで曲げるって感じの挙動だよな。ブレーキも踏まないとあれなんだけど、ちょっと速度合わせ、気持ち速度合わせる程度にしか踏まないよな、ブレーキ。倍率ボーナスを意識すると壁とこんにちはしちゃう感じね。よし、終わろう。後ろのガラスも破れたことだし。あららら、これはひどい。もうちょっとあれだな。車の性能上げてリベンジしよう。よし。ちょっと終わる詐欺してたけど、いい加減終わろう。また配信しまーす。多分夜は FF の配信とかになりそうだけど。
ご視聴、長時間のご視聴ありがとうございました。でも結構配信してるからな。というわけで、お疲れ様でした。ご視聴ありがとうございました。なんでいろいろ、大人にはいろいろ事情があるのさ。ではでは、お疲れ様でした。